両チームの選手たちが入場してきます。2020J1 リーグ第24節、北海道コンサドーレ札幌対横浜 FC の前半45分がスタートしました。新野です。新野と草野、草野をかわして新野がふわっと上げて外から、最後は狛江のヘディング。宮沢がいいですね。G に当てるアンデルソン・ロペス、さあラインに抜けてくるアンデルソン・ロペス、右足決まった。今シーズン5点目、前半の15分。いや、一瞬でスピード上げていきました。縦に持ち出した瞬間に J 選手が斜めに落ちるんですよね、はい。まあ、それをしっかりロペス選手が見ていたことで、もう最初から決まっていたかのような連携プレーが生まれましたね。でもちろんロペス選手は左側からディフェンスが来ているのを分かってましたので、少し、ね、左腕でブロックしながら、はい、右サイドのボールを、まあ、守りましたよね。まあ、利き足ではない右足でしたけども、まあ、キーパーの位置もしっかり見て丁寧なゴールでしたね、はい。福森は短い助走から狙ってきた、ね、右に外れました。またロクタン選手も、まあ、非常に落ち着いてボールを見てましたので、ボールへの反応も、まあ、球筋もよく見て、はい。ロペス対袴田、ロペスが強い、ね、J が行く、 J に出す、 J の前が空いている、少し流れたが浮かせて、いや最後は井ノ原。非常に見どころが多い、まあ、素晴らしい一連の流れでしたね。時間はありませんが蹴ることはしません。ゆっくりとボールを前に運ぶ6ターンですが、ここで長い笛、前半終了しました。足にも当たってしまったんでしょうね。そして後半の45分がスタートしました。ボールになりましたね、最前線よりも降りてきた選手、さあ安永、左に草野もいる、その草野の前少し長くなりましたが、ペナルティーエリアの中、左足での低いボール狙ったか、菅野位置まで、ね、持っていってほしいですよね。先ほどのシーン、新野が奪う、ね、金子拓郎、ルーカス・フェルナンデス、ロペスもいますがシュートを狙った、ゴールキーパーロッカン、場合のニアの高い位置、ニア上というのはセオリーでもありますからね、はい。ただボールは少し正面になってしまいました。中村俊輔を尊敬して、そのビデオを何度も見て練習してきたという福森が狙った、ロクタンナイスセーブけども、巻いてきました。福森がふわっと上げてきた、ルーカス・フェルナンデス、裏から宮沢、ゴールキックです。そうですね、やはりニアで触った場合、後ろの、いや今もねよく見てましたよね、はい、間のポジションですね、おっと入れ替わる形、アンデルソン・ロペス2対2、ドーグラス・オリベイラも逆のサイドにいるが、アンデルソン・ロペス、ドーグラス・オリベイラ決めた、サイドはありません、ドーグラス・オリベイラの J 初ゴール、2対0、札幌34分、アジル人コンビでやりました。まあ、ここの対応が、まあ、井ノ原選手でしょうかね、少し悪かったんですよね、はい。そこに対しておそらくアンデルセン・ロペス選手はロクタン選手が、ね、早めに前に出てたのを見てましたね、はい。なのでループシュートを狙ったんじゃないかなと、いうような目線でしたけど、まあ、どちらにせよずれたボール、パスだったとしたらパスにしっかり、はい、ドーガル選手詰めてましたね。細かいステップです。赤峰が遠慮せずに行きます。そして奪った金子拓郎、右にアンデルソン・ロペス、金子拓郎が自ら抜けてきた、きね、きたシュート狙った、決まった、金子拓郎今シーズン4点目、後半の42分、自ら行きました。
そうですね、井上選手がもう少し早く絞れてたらというふうに思いますけれども、ただ少し距離あったんですよね、ペナルティエリアの中に入ってましたから、はい、入っていたんですけども距離あったんですけれども、もう落ち着いていいところにボールを受けてましたので、はい、ニアにも蹴られる、ファーにも蹴れるということで、ファーに最後ね収めましたね。まあ、インサイドとインフロントの間でボールを、まあ、押し出すと、少し沈みながらね、はい、下げて、お前のうまいターン、いいところありましたね、金子拓郎、中野、足元トラップができない、中野の前、右足一閃、6番のセーブ、コーナーキックです。としてはある程度予測できてたとしても、スルーされるとやはりワンテンポ遅れるんですよね、はい、それによってボールストプレーになるでしょうか。アディショナルタイム5分目安、もう5分95分と20秒になります。福森の左足、キーパーに向かっていく、パンチングしてまだ札幌ある、宮沢まだ笛はなりません。菅野のクリア、ここで長い笛、試合終了、3対0北海道コンサドーレ札幌連勝に入りました。そしてミハイロ・ペドロビッチ監督。